岩井町は、蜜菓子和歌の多年草、別名、水井町。本種のみで、岩井町族を形成する。かつての俗名はフォリアであったが、国際植物分類学会は、フォリアをシノニムとし、ネフラフィリディアムを正式な俗名にすることを決定した。家系の高さは20センチメートルから40センチメートル。葉は、根なし、厚い腎臓型で傭兵があり、縁は、 巨子状になる。秋になると紅葉する。夏季は6月から8月で、家計の先に五列する白色の花を数個咲かせる。南千島と日本の北海道、本州の中部以北に分布し、多節地のアコウから鉱山にかけての湿原などに自生する。群生することが多い。基準標本は、八甲田山のもの。俗名のネフラフィリディアムは、 ギリシア語のネフロンとフィロンから来ており、岩井町の腎臓系の葉を表している。また、首相名のクリスタガリは、ラテン語で、鶏のトサカという意味であり、反り返る花びらの形をトサカに見立てて名付けられた。和名は、歯の形が、胃腸の葉に似ていることに由来する。ありがとうございます。